水本さん、質問来てたんですけども、カエルって耳あるんですか？いい質問ですね。実はあります。え全然見えてないですけども。カエルって実は外から見えにくいんですけど、耳の目の後ろあたりに鼓膜がむき出しになってついてます。そうなんですね。それってちゃんと聞こえるんですか？ちゃんと聞こえてるんです。さらに2006年ぐらいには中国で超音波を聞き取れるようなカエルも見つかってるんです。えカエルって超音波を出すんですか？そうなんです。多分森の中がうるさいから雑音の少ない超音波の帯域でやり取りしてるんじゃないかっていうふうに言われていますね。カエルってすごいですね。アイラブル